一つ一つ自分を信じて積み上げてきたものが音を立てて壊れた気がした。小さい頃から練習して練習して目指していたのはあの人の背中。認めてもらいたいのに、認めさせたいのに、理想になかなか近づけない。このままじゃダメだ。変わらなくちゃ。自分の限界を決めるのはもうやめた。嫌だったこと、苦手だったこと、自分と向き合って正面から立ち向かって、悩んでいたことが嘘みたいに晴れていく。今までの私もこれからの私も何一つ間違ってはいなかった。私は絶対に諦めない。風船のように風に身を任せて高く高く飛んでいく。いろんな方向に揺られながら、無限の可能性を感じながら、私はどこまでも高く登っていく。いつかあの背中に追いつく日まで。